今日は131ページについてお話します。ここでは他人は自分の鏡ということが書いてありますよね。今までも自分の性格を直そうとしてもどこを直していいのかわからないというような話をしましたが、他人を使えば結構すぐにわかるんです。また人のせいはやめて責任を取りましょうという話をしましたが、これも同じで、あなたの周りに人のせいにばかりしている人を見て嫌だなこの人と思ったら、そろそろあなた自身が人のせいにするのをやめる時期ということなんですよ。ですから人を見るということはとっても分かりやすい自分の欠点の鏡なんです。でもあなたがもしいい人をやっていて周りの人の欠点を許してあげなくちゃなんて思っていると、あなたはその鏡をうまく使えません。ですからちょっと厳しい目でよくよく自分の心を見てください。あなたは誰かに対して腹を立てていませんか？あの人はああいうところがあるけれど、でもこういういいところもあるから許してあげようなんてごまかしはしないで、あの人はこういう悪いところがあると思ったらそこでまず止めましょう。普通はそれを相手に対する攻撃とするからいけないんですよね。そうではなくて、あの人はこういう悪いところがある、もしかすると自分の鏡ということは自分の中にそういう悪いところがあるってこと？ということは自分はそこを直さないといけないっていうこと？そこを直したらもっと性格が良くなって責任をちゃんと取れる、そして人生をコントロールできる自分になるということ？というふうに持っていきましょうね。あなたが人の欠点をごまかして、そしていいところを見ようとしているのは、結局人の欠点を見るとその人を攻撃したくなるという性格のせいだということです。そこさえスキップして自分の性格として見るようにして、直すための情報にすれば、そこに目を光らせるということは悪いことではないんですよ。そうやって他人を鏡にして自分を直すポイントを見つけることができます。これはとてもいいことですよね。ですからぜひこれをやってみてくださいね。ちょっと意地悪になって人の欠点を見ましょう。ではまた次回。